ははい、皆さんこんこにちは毎日ストリームデッキを触っていてとっても元プログラマー根性が芽生えてきました今浅井ピアノ教室の先生と新しい曲の取り組みをしてるんですけれども先生が送ってくれたこの歌詞に対してシンセサイダー V などで歌わす時に 歌詞の一文字一文字にスペースを入れておきたいわけです。それをどうしようかちょっと悩んでいましたら、らエディターというテキストエディターで便利なマクロを作りました。作業の流れはこういうことです。基本的にこの歌詞をこのように選択してコピーします。 そしてこの桜エディターに貼り付けますこういうことですねこのテキストにはスペースが最初から入っている箇所がありますこれではシンセサイダー V で歌詞として入れた場合ずれる可能性がありますのでまずこのスペースを削りたいと思います それはどのようにするかと言いましたら、まずすべてを選択しまして、検索メニューから置き換えというのを設定します。ここで、カッコ、そしてスペース、そしてバックスペース、円マークですね。そして t と打ちまして、またカッコを閉じます。そして置き換え文字は何も指定しません。 この状態で全てを置き換えとします。すると見てください。このようにスペースが全部削られました。次にここからスペースを1文字ずつに入れていきたいわけです。これは同じように検索を選びまして置き換えとします。ここで置き換え前の文字には 山形マークと、はてな、ピリオドという3文字を置きまして、置き換え5というのは、スペースをこのように入れます。そして、選択終点2の追加というのを選びまして、すべてを置き換え。このようにするわけですね。これだけでも一個一個、 スペースを入れていくよりはずっと早いですね。でもこれでは面白くないのでマクロを作ってみました。ツールのキーマクロの読み込みでボカロという風に設定をしてあります。そしてここでツールのキーマクロの実行これをすると一瞬でこのようにできます。 これがいわゆるマクロというものです。あとはこのテキストをシンセサイダー V に貼り付けるだけで音符にちゃんと順に入っていくようにできます。DAW でもそしてこのような Windows の操作ででもマクロというのをプログラムするとこんなに便利になりますので皆さんも 少しこういう知識も入れられたらいいんではないかなと思います。村長でした。